英語で書く必要があります。次の段落を読み、どのような種類の構成が。問題に、貝殻の分類について述べている段落の内容を説明した文章として。この音声ガイドはスプリング2007オハイオグラデュエーションテスト for writing。 問題1、マーティン・ルーサー・キング・ジュニア氏は有名なスピーチ。次の段落を読み、どのような種類の構成が使われているかを答えてください。問題4、どの文章が回りくどくなく。この段落でセンテンス1を修正・編集、太字で示された文章を並べ替えて明確で論理的な段落にしてください。それから四角で囲まれたリストから適切な単語または熟語を選択し、この段落でセンテンス3を修正・編集するとすれば、どの文章が最も適切か答えてください。太字で示された文章を並べ替えて明確で論理的な段落にしてください。それから四角で囲まれたリストから適切な単語または熟語。問題4、どの文章が回りくどくなく正確な言葉を使ってジョーがすべきことを伝えている文章か答えてください。この段落でセンテンス3を修正・編集するとすれば、どの文章が最も適切か答えてください。この段落でセンテンス1を修正・編集するとすれば、どの文章が最も適切か答えてください。終了してください。問題1、マーティン・ルーサー・キング・ジュニア氏は。英語で書く必要があります。